1954年に起きた東野丸の台風事故では、東野丸などの青函連絡船5隻が沈没し、1447人が犠牲となりました。事故から70年となった今日、函館湾を望む北斗市七重浜の慰霊碑前で慰霊法要が営まれ、遺族ら80人以上が参列しました。母も24歳だったですからね、天国でどうしてるのかなって思いますね。子供、孫にぐらいはせいぜい語り継がして、魔法に来てもらいたいと思ってます。参列者の中には70年をきっかけに初めて訪れた人もいて、犠牲者の冥福を祈りました。